とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もゼルダ無双をやっていきます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はね、水巨子や、このキャラクターの武器、3種類あるんだけども、3つ、すべての隠し刻印を紹介します。それでは、早速、行きましょう。では、まずはこの装備から、同士の輪。1つ目、強攻撃のダメージ 7% アップ。2つ目、ルミーが出やすくなる。このルミーが出やすくなるスキルはかなりレアなスキルだけども、どれぐらいルミーが出やすくなるかは謎だね。続いての装備はこれ、海岸の輪。1つ目、質のいい武器が出やすくなる。2つ目、回避性能 20% アップ。この質のいい武器が出やすくなるスキル、結構レアです。ついてる武器はほとんどないので、この装備はいいかもしれない。残りの4つを同じく質のいい武器が出やすくなるスキルにすると、相当ね、いい武器が出てくるはずだと思いますよ。それでは最後はこれ。真理の輪。1つ目、攻撃速度 9% アップ。2つ目、状態異常の敵へのダメージ 15% アップ。この状態異常の敵へのダメージ 15% アップだけども、これは俺微妙だと思う。状態異常にさせるのがなかなか難しいゲームなので、これは微妙。でも攻撃速度が 9% アップ、これはめちゃくちゃいい。特にこの水巨子は攻撃速度が高ければ敵の攻撃を止めることがだいぶ簡単にできるんですよ。なので、すごくマッチした装備だと思う。これは最高。はい。ということで今日は同士水巨子屋の装備3つあるんだけども、すべての隠し刻印を見ていきました。水巨子屋はそれぞれに良さがあるので、まあどれを使うかっていうのは自分のプレイスキル、それにね、よるものだと思いますので、いいやつを選んでください。ではね、他のキャラクターの隠し刻印も出しております。それもぜひチェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。